こんにちは、 ABS プロスタッフの徳江和也です。今回はコロンビア社最新作デリリアムショックのレポートをお送りいたします。初めてこのボールをテスティングした時、本当にこれがイエローラインのパフォーマンス領域なのかと驚いたほど、ミッドレーンのキャッチ力はほぼ HPレッドライン級レベルのオイルを必要としました。ここ最近のコロンビア社のボールはキャッチするカバーが多くなってきたと思っていましたが、私にとってこのデリリアムショックはイエローラインという領域も一切白紙にしてしまうほど一番曲がりが強く感じました。コロンビア社発表のリアクションのストロングミッドレーン&バックエンドはそのままですが、対応コンディションがミディアムオイルというのが正直驚きです。私のイメージではとにかく手前から曲がろうとするほど手前の摩擦を強く感じます。その強さのところからレーンアジャストすると、普段よりも手前のオイル量のある部分を使用しなければなりませんでした。そしてミッドで曲がり始めてからぐいぐいとポケットまで曲がり続けます。セイバーデリリアムとの比較投球でもパフォーマンスの出方は明らかに差があり、奥の動きをやや強調させたセイバーデリリアムなのか、ミッドの強さを前面に曲がりの大きさを強調させたデリリアムショックという表現ができると思います。カバーソックをハイブリッドからソリッドに変えていることも言えますが、500-2000アバロの仕上げのセーバーデリリアムから今回500-4000アバロの仕上げにして、最終仕上げの差を大きくすることでソリッドカバーの特性を生かし、キャッチ力とバックエンドリアクションとのバランスをとっているということでしょう。ピンアクションも柔らかく仕上がっているし、価格帯とパフォーマンスという面ではお手頃に良いボールが入手できると思います。パフォーマンス領域を超えたキャッチと曲がりを実現できます。曲がりの大きさとピンアクションの柔らかさ、読みやすい軌道は価格帯を凌駕するボールです。どうぞ皆様、このコロンビア社最新作デリリアムショックお試しください。